みなさんこんにちは、くちょく TV のちなとちなのお母さんです。お母さんの名前はナタシャです。ナタシャと言えます、お母さんは。今日はですね、私はもう見る通りに、シベリアの実家に戻っていまして、10年前2013年の7月ぐらいにお母さんも日本に来たことがあって、今回お母さんの来日についていろいろ感想を聞いていきたいと思います。皆さんぜひ最後まで聞いてください。でお母さんはもちろん英語も日本語もわからないので、ちょっと私は通訳しながら動画を撮らせていただきます。では皆さんぜひ最後までお願いします。ではまずは日本の全体的な印象は何でしょうか。Какое было у тебя вообще вот общее впечатление Японии? Нравится тебе она?日本は最初からすぐ気に入りました。高級感があって不思議な感じでした。いろんな高層ビルとかもあって、私は地方の方に住んでいて、アンガルスク市というところです。全く雰囲気が違いますね。文化も違って建築とかも違って、東京に来た時に電車が面白かったです。新幹線もあって、まあ、他にもいろんな電車があって、不思議に思ったのは、乗ってみた電車は運転手がいなかった。あ、それはゆりかもめ線でした。あとは日本のロボットにも驚きました。未来館に行って、アシモっていうちっちゃくて可愛いロボットを見に行ったんですけど、非常に面白かったです。そういうロボットとかも見たことがなくて本当に楽しかったです。面白かった。で本当に驚きました、その時に。また電車で言うと、背中を押してくれる人がいるのは驚きまして、初めて見た時に不思議だなと思いました。あとはまた駅で駅員の方に話をかけられたことがあって、その方がロシア語で話をしに行きました。イルクーツクはシベリアのパリとおっしゃいました。イルクーツク州、私たちのイルクーツク州のメインの町ですね。実家から30分で、私たちはすごく笑いました。パリとイルクーツクは全然レベルが違います。私たちにとって面白い比較。パリはすごいで、イルクーツクはちょっとって。でもその方はイルクーツクはパリほど美しいと言ってくださって、まあ美しいんですけどパリほどではないです。面白いシーンはありましたか？そうですね、ありました。2人で田舎の方にお米の田んぼを見に行きました。そこでは本当にとっても可愛い優しい素敵なおばあちゃん2人に出会いました。私たちは彼女らを見て、彼女らも私を見て、お互いにもう気づいたらお母さんとこのおばあちゃん2人はもうなんか携帯でなんかこう見ながらこう連絡交換したりしてて、そのお二人はものすごく誠実で約束を守る人でした。写真を一緒に撮って、この写真をロシアに送りますよって言われました。で本当に私はロシアに帰った時にもらいました。その写真を届きました。写真とか、あとポストカードが書いてあって、何書いてあったか日本語で書いてあったので分からないので、でもその手紙と写真を送ってくれて本当に感動しました。日本人の印象はどうですかっていうのを聞きたいですか？日本人はとても可愛くてフレンドリーで、いつもお辞儀してます。挨拶もしっかりしてます。とっても素敵な国民性だと思います。ソフトというかな、柔らかい感じですね。あとは興味も津々です。私はよく
多分髪の毛が金髪なのでよく見られたので、多分興味津々の人が多いかなと思います。例えば新鮮な魚の市場に行ったことがあって、築地ですね、今取った魚が市場に置いてあった。で、私たちは下にご飯が置いてあって上に魚が乗っていて、それを食べました。魚も美味しくてご飯も美味しかったです。あとは違うところでかぼちゃのクリームスープを食べました。人生でこんなに美味しいスープは食べたことないです。味だけじゃなくて見た目もとても綺麗で、綺麗な黄色の色でした。お母さんはもう一度日本に来たらどんなことやりたいですか？この10年間でどれくらい日本が変わってきたのか、またどこまで発展してきたのか見たいですね。または陽介の実家高山というところに行きたいですね。あと彼のお母さんが住んでいる浜松町っていう町にも行けたらいいなと思います。まあ、いろいろ見たいですね。自然って言えば日本の自然は素敵ですね。シベリアも自然がとても綺麗ですね、森とか川が大きいですね。どちらかといえばこっちの方が広い。で、日本は景色が綺麗だと思います。あとお母さんから何か最後に言いたいことがありますか？こっちの人たちはすごく日本に興味があります。どっか誰かに娘が日本に住んでるよって言ったら、もう全員がってびっくりして、どうやって行けたの、なんで行ったのって聞いてます。皆さんは日本が大好きですね。私たちにとっては日本は高級ですごく発展している、礼儀がいいというようなイメージがありますね、国としては。日本は最高で、実際に私も日本に行った時に、空港で日本語と英語わからなくて、空港の人でスタッフをつけられて、いつもお辞儀したりしてて、私は王様のように歩いてて、その方がいろいろ手伝ってたりして、なんかすごいエリートというか最高級な感じですね、日本は。で、もう一回私は日本に行けたらまた皆さんにシェアします。ぜひコメントで教えてください。またチャンネル登録、インスタフォロー、ツイッターフォローよろしくお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ありがとう、バイバイ